皆様こんにちは。株式会社 BX 代表取締役社長広木勝です。本日は2020年2月期通期の決算について説明をさせていただきます。よろしくお願いいたします。まず、弊社の事業の概要についてご説明をさせていただきます。まず弊社の概要になります。弊社株式会社 BX は2016年3月に創業しまして、現在9期目の会社になります。従業員、昨年度末で166名となっています。事業の内容はクラウド関連の導入保守管理およびその上のソフトウェア開発となっております。このクラウド関連の導入というところで、我々はクラウドを専用にしているというのが事業のまず大きな特徴となります。IT の世界でオンプレミスと呼ばれるものからクラウドと呼ばれる、さまざまな形態がありますが、我々さまざまな全ての形態をやっているという形ではなく、クラウドの専業にし、そこのクラウドに特化したノウハウスキルというのを他社よりも後期に高いスキルを持っているというのが我々の特徴となっています。続きまして、今クラウドと申し上げましたが、クラウドといっても、様々な、プラットフォーマー、提供会社がございます。その中で我々が、何を取り扱って、何をビジネスにしているのかという点についてお話していきたいと思います。クラウドの世界 で、世界的に見て、高いシェア、並びに成長率を持っている会社が、サービスが3つあります。一つが Amazon Web Service、通称 AWS、 Microsoft の Azure、 Google 社が提供している Google クラウド、この3つがですね、このクラウドにおいて圧倒的なリーダーとなっています。で、我々はこの3つですね、 AWS、Azure、Google、 全てを取り扱ってこの上で構築や運用支援などを行っているというのが特徴になります。複数のクラウドを使うということなので、マルチクラウドという言い方をしています。今クラウドというのはですね、非常に企業の中で使い、どんどん使われ始めていて、昔は AWS だけとか Azure だけとかっていう形のお客様が多かったんですが、最近ですとやはりシステムの中身ですねに応じて使い分けの時代に入っています。ですので、一つのクラウドだけだとなかなかそのお客様のニーズに応えることができないということで、我々はこの AWS、Azure、Google、主要な3つ全て取り扱い、この上の構築であるとか開発ができるようにしているというのが、クラウドインテグレーターとクラウドを専用している中での2つ目の特徴になります。で、もう一つの特徴が、SAP 認定パートナーと書かせていただいてますが、SAP のパートナーであることです。SAP はドイツの ERP パッケージベンダーになりますが、多くの日本の大手のお客様に基幹システムとして導入されているパッケージになります。我々はこの SAP とクラウドを合わせてビジネスを行っているというのが第3の特徴になります。先ほど申し上げましたように、かなり大企業の非常に重要なシステムにやはり SAP は使われていますので、我々のお客さんというのは大企業中心であるということと、我々がビジネスしているところはお客様の基幹システムを中心にした非常に事業に、お客様の事業にとって非常に重要なシステムを扱っているというところがですね、我々の非常に大きな特徴であり、他社にはない強みであるというふうに考えております。ではその、クラウドというものを使ってどういったビジネスを行っているのかということについて、簡単にご説明をしたいと思います。我々の事業の内容は3つございます。1つはクラウドインテグレーション、システムのインテグレーションになります。クラウドを専門にしたシステムのインテグレーションになります。クラウドの導入に対してですね、クラウド導入前の、コンサルティング、クラウドをいかに、正しく活用していただくか、利活用をどう進めていくのかというところに対する、クラウドの導入のコンサルティング、実際の導入作業、環境構築、既存のオンプリミス従来型のシステムからの移行、それからクラウド上の、クラウドに最適化した形のアプリケーション開発、こういったものを行っています。真ん中に言いましたクラウドライセンスリセールになります。クラウドのライセンスの販売になります。ライセンスの販売というとですね、一過性のビジネス、何かこう1000万のパッケージを売ってというところで、
思う方も多いかと思いますが、まあ、クラウドのライセンスというのは、まあ、ちょっと形が違いまして、まあ、どちらかというと電気代や、携帯電話の通信代の形で、まあ、契約すると、まあ、そのお客様の、利用料ですね、利用状況に応じて毎月毎月利用料を、徴収していくと、いただく、対価をいただくというような形になっています。ですので、まあ、一度契約すると長く、売上利益が上がってくるというのが特徴になります。で最後はマネージドサービスプロバイダーになります。少々分かりづらい言葉ですが、まあ、いわゆる運用監視運用保守というものになります。先ほどお話したようなクラウドインテグレーションでクラウド上に上げたシステム、まあ、これを、24365を監視して、何か障害が起きた場合に障害対応するであるとか、あるいは非常にクラウドというのは、日進月歩でどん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 新しい機能が追加されていくようなものになっています。ですので、まあ、今できていないことが実は明日になると、新しい機能で実現できるということもあったりします。まあ、こういった、新機能の、採用であるとか活用といったものをですね、行うというのもこの、マネージドサービスプロバイダーの大きな仕事となっております。このように、我々は、3つの事業を展開しておりますが、さらに2つに対別しますと、クラウドインテグレーションがフロー型のビジネス、ライセンスリセールとマネージドサービスプロバイダーが、ストック型のビジネスとなっています。まあ、クラウドインテグレーションは、お客様から、このようなシステムを作りたい、あるいは、このような、クラウドを使いたいので、まあ、そこの導入を行ってほしい、まあ、そんなところをですね、まあリクエストをいただいてシステムを構築してお渡しする、まあ、フロー型のシステム、フロー型のビジネスになっています。ライセンスリセールマネージサービスプロバイダーは先ほどお話ししましたが、毎月毎月利用料とか運用保守の実績に基づいて、お客様に、に請求して売り上げ上げるという形になりますので、まあ、ストック型のビジネスというふうになっています。で、まあ、我々このフロー型とストック型ですね、まあ、この2つを組み合わせることによって、まあ、クラウドの安定的な売上と収益を上げつつ、クラウドインテグレーション、新しい、ビジネスをこう作っていくということが両立することができるというところが我々の非常に大きな強みであるかなというふうに考えています。続きまして、2024年2月期のトピックスについていくつかご紹介していきます。まず一つ目のトピックスです。AWS のパートナーの認定についてのトピックスになります。AWS プレミアティアサービスパートナーという認定を取得することができました。これは今、日本においては、弊社を入れて15社ですね、の、しか持っていない、パートナー資格となります。AWS の導入や、運用において、高い技術力、実際の実績、あとは先ほど話したストックの売り上げ、まあ、こういったものをですね、一定基準を満たし、なおかつ今後伸ばしていくことができるというものに、ことに対して AWS さんから、まあ、お墨付きをいただいて認定いただいたものになります。まあ、先ほど話したようにまだ日本には15社というところで限られたパートナーしかいないと、まあ、その中の1社に我々が入ったというところがですね、今後ビジネスを伸ばしていく上でもですね、非常に大きなポイントになるかなというふうに考えております。またちょっといくつか AWS のパートナーというところでお話していきたいと思います。内製化支援推進 AWS パートナー、こういったものにも参加させていただいています。こちら今この後のでもお話しますが、デジタルトランスフォーメーションという中でお客様の内製化、お客様自身がいろんな改革を行う、それを我々テクノロジーのスペシャリストで支援していくと、これは非常に重要と言われています。こういった内製化推進というところですね、AWS さんからこちらもですね、非常に実績があり、知見もあるということで、パートナーとして参加することになっております。続いて、2つほど、新しく出したサービスについてお話したいと思います。まずオブザーバビリティ、非常に分かりづらい言葉なんですが、運用保守に対して新しい、サービスというふうになっています。今までのこうモニタリング、何かあった時にシステムが生きてるか死んでるか、問題があったことを問題が起きた時にアラートを上げるというのではなく、問題が起きる前ですね、現在のシステムどうなってるかというのは確認していくと
というのが、まあ、オブザーバビリティです。まあ、こういったやはり、デジタルトランスフォーメーション用のシステムというのは、非常に、いろんなシステムが連携して動くので、まあ、どこかで障害が起きているかどうかを、検知するだけではなく、そのシステム全体が、正しい形で動いているかというのを、見ていくというのが大事です。まあ、そこを見ていくためのサービスというのがオブザーバビリティということになりまして、まあ、こういった新しい、運用サービスというのを提供させていただいています。でもう一つ運用サービスとして、我々力を入れているのがクラウドセキュリティになります。特に最近ですとゼロトラストネットワークという、まあ、クラウドになると、まあ、今までのセキュリティの仕方ではなく新しいモデルに変える必要があるというふうに言われています。まあ、その中でも非常に重要、そのファーストステップで重要なのが、まあ、このアイデンティティ管理と。まあ例えば従業員にどういう人がいてどういう権限を持っていてどのアプリケーションにアクセスできるのかっていうのを正しくアクセスするとか、あるいはお客様のアイデンティティですね、まあ、実際にこのお客さんがどういう情報を持っていてどのシステムにアクセスできるのか、まあ、そういったものをまずしっかりと認証の基盤を整えてアイデンティティを管理するというのが、先ほど言ったゼロトラストモデルというものに対する入り口と言われています。まあ、ここ我々今非常に力を入れていて、まあ、実際にお客様の導入なども実績など増えてきているところになります。ここはですね、システムインテグレーションと運用ライセンスすべてに、アップセルできる新しいソリューションになってますので、今後も強化していきたい部分となっています。で、最後にもう一つトピックス、こちらも AWS の認定に関わるものになりますが、公共部門ソリューションプロバイダーという認定を取得しています。これは、まあ、記載した通り、公共部門ですね。まあ、我々どちらかというと今まで、大企業様中心にビジネスを行ってきましたが、昨今いくつか公共部門様宛てのビジネスというのも開始して、その実績というところを認められ、AWS さんからこちらも認定をいただいたものになっています。まあ、今までのこの、大企業向け、中堅企業向けという、まあ、いわゆるエンタープライズ向けにプラスして、公共部門に対してのです、新しい、販路というか新しい取り組みができるというところで、新たなビジネス展開というところができるかなというふうに期待しているところになります。はい、以上簡単でありますが2024年2月期のトピックスについてお話しさせていただきました。続きまして2024年2月期の通期の決算についてご説明をさせていただきます。通期の決算概要について、KPI ハイライトをいくつかご紹介していきます。まず全体の売上高になります。通期の売上高77億円、前年同期比 33.7% 増、全体営業利益通期で5億9,900万円、前年同期比 48.6% 増、売上利益とも大きく伸ばすことができた年度となりました。今お話ししたものをもう少し、可視化したのがこちらのグラフになります。数字実は、例えばお説明した通りですが、売上高、売上総利益、営業利益、経常利益ともにですね、非常に大きく伸びている。特に経常利益に関しては 50.4% 増ということで、BX できてから見てもですね、創業してから見ても非常に大きな成長を遂げることができた年になりました。関係者の皆様、それから株主の皆様のおかげということで大変感謝しております。大変ありがとうございました。それではそれぞれのちょっと内訳についてお話をしていきたいと思います。まずサービス別の売上高になります。赤線で囲ったところは先ほどのしたストック型ビジネス、オレンジ色のところが、フロー型のビジネスとなっています。まずストック型のビジネスというのが非常に、堅調に伸びているというところが見ていただけるかなと思います。またですね、クラウドインテグレーションですね、こちらが非常に、2024年2月期は大きく伸びたと、見ていただくと、クォーターごとに、6億という、大きな売上が上がっているのが見ていただけると思いますが、非常に大きな売上を上げること、成長できたというところが、我々が大きく成長できたポイントとなっています。はい、続きましてこのクラウドライセンス売上高の推移です。見ていただくとおり、
まあ、ストック型のビジネスになりますので、新しいお客さんが入ると、まあ、売上が上がっていくという、まあ、基本的にこう右肩上がりな増加基調のビジネスモデルになっているのが見ていただけるかなと思います。まあ、残念ながら第4クォーターですね、最後のクォーターに関しては、まあ、少し売上高が下がっておりますが、まあ、こちらは、まあ、やはり非常に今企業のコスト最適化というところの要求が強く、まあ、AWS さんのですね SPRI と呼ばれている長期契約ディスカウントですね、まあ、長期で使っていただくと、まあ、利用料を大幅にディスカウントするというプログラムですね、まあ、こちらをかなり 大型のお客さんに対して適用したということで、まあ、前期と、第3クォーターに比べると第4クォーターは、まあ売上が下がっているように売上が下がっているというところがありますが、まあ、全体としては、増加基調であるということは見ていただけるかなと思います。はい、それを支えるクラウドライセンスリセールの、数になります。こちらもですね、随時増えているのが見ていただけるかなと思います。2024年2月期は第2クォーターで、まあ、いくつか解約などもございましたが、その後はまた増えている状況になっています。まあ、先ほど売上自体は、第4クォーターで少し下がりましたが、まあ、実際のお客さんですね、まあ、増えているというところで、まあ、今後、売上を伸ばしていく材料があるというところが見ていただけるかなと思います。はい、同じくストック型の売上のマネージドサービスプロバイダーの売上とユーザー数の推移です。はい、こちらも堅調に、お客様も増え売上が増えているというのが見ていただけるかなと思います。まあ、このようにやはりストック型の売上、お客さんがしっかりと確保した上で、システムインテグレーションですねを行えているというところが、行うことによって売上利益を、増加させることができたというところが我々非常に強みかなと考えます。はい、最後にクラウドインテグレーションの受注件数と売上高の推移になります。クラウドインテグレーションですね、先ほど話した、2024年2月期においてはかなり大きな、売上を上げることができております。これはやはり SAP のですね、先ほど話した SAP の大型案件などを受注することができたため、非常に、大きな売上になっているというところになります。まあ、受注の件数は減っているように見えますが、まあ、これは逆に言いますと大型の案件があって、一件の案件が非常に大きいので受注の件数は減っているように見えますが、まあ、売上高としては伸びているというところが見ていただけるかなと思います。はい、貸借対照表の推移になります。はい、特に問題なく健全な形で推移していただけるのが見ていただけるかなと思います。続きまして2025年2月期の業績の予想についてお話ししていきたいと思います。2025年2月期の業績予想ですが、まず売上高は 23% 増の94億7000万を計画しております。その他営業利益は6億5000万 8.5% 増、経常利益6億4800万 5.3% 増、当期純利益4億6800万 6.2% 増を計画しております。業績予想のポイントについて2つほどお話したいと思います。まあ、見ていただいたように売上の伸びに関して、まあ、利益が少し伸びがおとなしいというところを、皆様も思われる部分かなと思いますが、まあ、こちらについてお話していきたいと思いますが、まあ昨期に続いてというところになりますが、今後の成長のために、しっかりと投資をしていきたいと考えています。まず一つがマーケティング戦略に対する投資です。特にクラウドライセンスリセールですね、こちらの価格感というところを目的として、まあ、ウェブであるとか SNS であるとか、まあ、広告であるとか、あとはリアルイベントですね、今までこうコロナもあって、あまりできてなかったリアルイベント、まあ、先からできるようになってますが、まあ、今年はそういったリアルイベントの露出などを行ってですね、まあ、我々 BX というものをもっと市場に知っていただくというものが非常に大事かなと考えていますので、こういったところの施策というところですね、しっかりと行っていきたいと考えています。でもう一つが人材の採用と育成になります。まあ、まずはやはり人材の採用ですね。やはりエンジニアの数を、優秀なエンジニアをどう採用して育てていくのかというのが、まあ、我々事業を成長していくための一番の要となっています。まあ、このエンジニアの採用というところはですね、あとはまあプラス営業人員の増強、まあ、こういったものを含めて今年もしっかりと投資をしていきたいと思っています。まあ、そのためにですね、人材紹介会社の、まあ紹介手数料とかいったところもですね、非常に増えてきている部分もありますので、まあ、こういったものとか、まあ、あるいは求人サイトの求人広告とか、まあ、こういったところをですね、しっかりと、投資を行い、来期以降の、成長につなげていきたいと思っています。
まあ、それから人材育成ですね、まあ、入ってきたエンジニアとか営業というものをですね、の人たちをどう、まあ、次のステップに上げていくのか、どうパフォーマンスアップしていくのかというのも非常に重要なポイントになっています。まあ、現場でしっかりと仕事をしながら伸ばしていくというのもありますが、まあ、それだけではない各種トレーニングであるとか、あるいはこの人材の教育のためのコンサルティングであるとか、まあ、こういったものにも投資していきたいと思っています。まあ、いずれにしましても来期以降のですね、成長のための大きな2つですね、こちらは継続として投資していくことを計画しております。はい、最後に、業績輸送を可視化したものになります。はい、見ていただく通りですね、売上高が非常に、継続として伸びているという伸びる計画になっているというのが見ていただけるかなと思います。経常利益はですね、先が非常に大きく伸びたところに対してみると、まあ、小さく見えるかもしれませんが、ここもですね、先ほどの投資を行って、行うというところがありますが、まあ、その投資を行いながらも、しっかりと伸ばしていけるというのが見ていただけるかなと思います。特にですね、先ほどこの、売上が増えたというところで言いますと、やはり SAP の大型案件というのが受注できたところがですね、非常に大きく寄与していました。過去のモデルで見ていただくと、2021年2月期も同じような形で非常に売上が増えて利益が増えましたと。で、その翌期は少し、まあ、売上高の伸びが弱く、なおかつ利益も落ちているような形になっていますが、まあ、2025年2月期においては、そういった SAP の大型案件が取れた後であっても売上高をしっかり伸ばすことができ、かつ利益を伸ばすことができるというような計画になっています。まあ、これは非常にまずストック型で非常にお客さんが増えているとか、まあ、クラウドインテグレーションとかは非常に今後も、まあ、需要というところがあり、エンジニアの採用とかも昨年しっかりうまくいったので、まあ、伸ばすことができるというふうに計画している部分になるというところになります。まあ、このようにですね、2025年2月期もですね、売上利益ともしっかりと成長する気にしていきたいと思いますので、引き続きご支援いただければ幸いに思います。はい、では最後に成長戦略についてお話ししていきたいと思います。成長戦略3つお話ししていきます。まず1つ目が基幹システムのクラウド化、モナライズ化になります。まあ、こちらはですね、BX が、まあ、創業以来ずっと取り組んでいるビジネスになりますが、まあ、SAP システム、今まで企業の基幹システムというのは、まあ、安定性重視でオンプレミスにあったものをクラウド化していく。あとは、この SAP のメジャーでメインで使われているバージョンというのが、まあ、2027年、延長サポートも2030年終了すると、新しい S/4 HANA というバージョンに上げていくと。まあ、これを我々モダナイズ化という言い方をしていますが、まあ、こちらというのがですね、継続としてずっとまだまだビジネス、市場としては続いているという状況になっています。まあ、大企業さんで多く使われている基幹システムのですので、まあ、ある意味社会課題的なところもありますので、まあ、この課題というところに対して我々も、継続して取り組んでいくというところが、我々の一番の成長戦略になっています。クラウドに SAP システムをクラウドにする、新しい S/4 HANA にしていく、あるいはこの S/4 HANA 化にした後もですね、定期的なバージョンアップというのが必要になってきます。今までよりも結構短いサイクルでこの S/4 HANA というのは、保守が切れていくということがありますので、上げて終わりではなく上げた後の、バージョンアップ、まあ、ここですね、この 1,2,3 を、クラウドか S/4 HANA か上げた後のバージョンアップ、この3つの施策というのを継続として行っていく。まあ、ここがやはりまだまだ市場としては非常に大きい部分で、我々しっかり投資できる部分になります。成長戦略の2番目、デジタルトランスフォーメーションになります。DX というふうに呼ばれますが、どちらかというと今までは、まあ、コロナもあって働き方改革のようなものをですね、DX の主眼に置いていたところがありますが、まあ、昨今ですね、やはり新しいビジネス、デジタルを使った新しいビジネス創出、まあ、そういったものの、本来の本質的な DX というところに企業が軸足が移ってきております。で、我々その中で何をしているのかというと、まずは、データドリブンに変えていく。まあ、データ駆動型ですね。今まで何か人間が勘でやっていたものをしっかりデータに基づいて考えていく。あるいはデータを見ることによって新しいインサイトを得る。まあ、こういったものに非常に力を入れています。
先ほどお話しした SAP システムをクラウドに上げただけじゃなく、 SAP には企業の重要な情報が溜まってますので、それを活用していく、あるいは SAP データだけではなく企業のいろんな散っているデータというのを集めて活用していく、そういったものに非常に力を入れています。この世界はですね、AI といったところですね、データの収益、集約は分析というところに AI の活用というのも非常に重要になってきますので、こういった部分をですね、我々特にこのクラウドと SAP というのをになれ特化していた会社としては非常に強みとなる部分ですので、ここを継続としてしっかりと伸ばしていくことを考えています。それからモダンアプリケーション開発、ここはクラウド DX のための、新しいビジネスを創出するため、DX によって得られる新しいビジネスを創出するためのモダンアプリケーション開発を行っています。クラウドネイティブアプリケーションと言ってますが、今までのアプリケーションの作り方ではなく、新しいデジタルチェーンのビジネスのためのアプリケーションですね、新しいアプリケーションのための、新しい手法を使った開発ですね、こういったものが我々非常に得意としてますので、こういったアプリケーション開発とか、あるいは、昨今注目されている生成 AI ですね、こういったものを活用したアプリケーション開発、ここに非常に力を入れております。ここの部分は今お話した、お客様からリクエストをいただいた開発というところと、先ほどちょっとお話ししましたが内製化支援ですね、お客さん自身も自分たちで、簡単なシステムを作っていくであるとか、入れた後の、簡単な拡張は自分たちで実施したいというところもニーズとしてありますので、この、内製化支援というところもですね、引き続き、取り組んでいくというところが、我々の、非常に、今後強めていくポイントであり、今、成長が期待される分野となっています。またその中でですね、特に我々強みとしているのが、先ほどもちょっとお話ししましたが SAP のデータ活用というところになります。SAP サラウンドソリューションという言い方を我々していますが、今まで、あった SAP のデータというのをですね、クラウド上に集約して、それを活用していく、この活用のところもですね、お客さんによっていろんな BI ツールを使いたいというところありますので、お客さんのニーズに応じたデータの活用というものを推進していくというのを力を入れてやっていきたいと思います。ここは我々の非常に強みである部分であり、今後一番成長ができ期待できる部分というふうに言っていいかなと思っています。で、最後にマルチクラウドリセール MSP についてお話していきたいと思います。何度かお話しているストック型のビジネスの部分の強化というところになります。マルチ、ライセンスリセール AWS Azure Google のライセンスリセールの強化、あとは入れた後の運用の強化というのを継続として取り組んでいきます。ライセンスリセールに関してはですね、我々一番非常に多いのは基幹システムのマイグレーションということで、基幹システムをクラウドで上げると、その後に運用とか、ライセンスリセールがついてくるというところで、やはりここが一番大きなボリュームゾーンになっているところですね。で、ここに対してさらに先ほどお話した DX の推進、内製化の拡大によって、そこのシステムインテグレーションだけでなくライセンスリセールといったものを伸ばしていくというところですね。あとは、公共運営の販路の拡大とか、あとはそうですね、SaaS の会社、こういったビジネスを出している SaaS の会社に対してですね、我々クラウド特化として運用保守であるとかライセンス実装を提供するとか、あるいは我々が今までやっていなかった SMB のエリアですね、昨期もですね、SMB のエリアというところで多くのお客さんを拡大できましたが、まだまだ我々どちらかというと大企業中心であり、ここはですね、まだまだ伸ばせていける領域かなと思っています。先ほどお話したマーケティングの強化を行うことによってまだ伸ばせる部分と考えてますので、こういった部分の強化も行っていきます。ですので、今までしっかり我々がコアとしてやっていて、非常に1件あたりの売り上げが大きい、基幹システムのところをさらに強化していく、DX、SaaS 連携などでさまざまなことをやっていく、あるいは SMB エリアというところをマーケティングを駆使して、追加していく、さまざまな取り組みを行うことによって、ライセンス事業というのはまだまだ伸ばしていけるかなというふうに考えています。続きましてマネージドサービスのさらなる展開というところになります。先ほどオブザーバビリティというお話ししましたが、今までどちらかというと我々この一番下の黄色部運用監視サポートというところを中心にしていましたが、さらにここに対してセキュリティのサービスなどを追加して、クラウドリセールクラウド上のセキュリティの脅威の対応するであるとか、オブザーバビリティというものを使うことによって、DX のための高度なシステム利用っていうのを推進していくような運用サービス、
ですね。あとはさらに、システムのコストの再帰化ということで、さまざまなサービスを自動化するであるとか、フィンオプスという言い方をされますが、お客様のコストですね、コストというものを中心に着眼を置いて運用を考えていくというところですね。こういった新しいサービス、あるいは伴走型サービスという形で、大規模のお客さん入れた後に、意外とクラウドの利活用がその後あまり進んでないというお客さん結構多かったりします。入れた時は良かったんだけど、その後の展開というところに対してあまりできてないというお客様も、やはりここはクラウドの使い方、クラウドがどんどん西ゲポで進んでいくのでそこについていけないとか、クラウドが入れたんだけど、新しい形、最適な形になっていないなみたいなお客さんに対して、伴走型サービスですね、お客様の、今のクラウドが今後活用していくにあたって、レディーな状態になっているのかというのをこう診断しながら、一緒にこう改善活動をやっていく、そんなサービスを提供しようとしています。このような形で、マネージサービスというのは今までの監視運用という、若干守りの部分から、どんどん攻めの部分ですね、攻めの部分を強化して、推進していくということを考えています。その中で特にこのセキュリティですね、こちらについては継続で拡大していくことを考えています。エンドポイントと言われている、今までこう外からの攻撃に対して守るというところだけではなく、先ほどお話したゼロトラストと言われているところですね、より新しい、ネットワーク、セキュリティモデルを作る部分とか、あるいはやはりクラウドっていうのはですね、誰かミスをするとですね、非常に大きな問題になる、ここを人間が診断するというのはもうほぼ不可能に近いので、先ほどの AI の活用のような、新しい自動化して、何かセキュリティの問題がないのか発見するとか、そんなサービスをですね、いろいろと追加していきたいというふうに考えています。このようにですね、クラウドを、利活用をいかに推進していくか、まずクラウドを上げて終わりではなく、このクラウドを活用して新しいビジネス、デジタルビジネスをどう使っていくのかというところに対して、我々は、多種多様なサービスを追加して支援していきたいというふうに考えています。以上成長戦略3つお話ししました。我々ですね、このような形でですね、クラウドに特化した、テクノロジーという部分からですね、企業の、経済活動というのを活性化するというのが我々の命題だと考えています。今後もですね、この我々テクノロジーの、スペシャリストとしてですね、より良い社会の発展に、貢献していきたいと考えております。株主の皆様にもですね、投資家の皆様にも、引き続きご支援をいただければと考えております。本日はありがとうございました。